はい、こんにちは。ちょっと待ってください。ライトつけた方がいいかな。はい、こんにちは。けいこずまなおチャンネル朝浦ライブです。よろしくお願いいたします。こちらはね、今日は少し曇っていましてね、といっても、そうですね、晴れてるところとちょっと薄曇りという感じですけれども、涼しくて、風がちょっと強いですけど、ちょうどいい感じですかね、気候的にはね、という感じです。もう4月も半ばに入って、あっという間にこちらは来月5月、5月が卒業シーズンになるんですね、こちらではね。うちの息子も、卒業するので、また礼作りなんかをね、始めようと思っているところです。それではね、はい。じゃあ今日も、ようこさん、こんにちは。よろしくお願いします。はい。ではね、今日はね、開幕の日での2番に入りたいと思ってますけど、じゃあその前に、折りと、体操とベーシック練習さらっといきたいと思います。では始めますね。よろしくお願いいたします。では、いきますね。よいしょ。はい。では早速いきたいと思います。ほうまい。ほうまい書いてまいる名前で。おなめあぶなのやおなめれ。ほまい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 書いてまいる名前。おなめあぶなのやおなめれ。ほまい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 書いてまいる名前。おなめあぶなのやおなめれ。ほまい。ほまい。ほまい。はい。それではね、じゃあ体操からいきたいと思います。じゃあまずお首からいきますね。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、ふみ。ということです。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、ふみ。で、ぐるーっと回っていきますね。もう一度ぐるーっと回していきます。はい、反対です。もう一回いきますね。はい、そうしましたら今度前から横ですね。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、うみ。はい、上です。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、うみ。はい、ぐるぐる回していきますね。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、うみ。はい、反対です。えかひ、えるは、えこる、えは、えりま、えおの、えひく、えばる、えいば、うみ。はい。そしたらですね、一回ね、上にぐーっと伸びますね。ぐーっと伸びて、そして、リラックスですね。はい、もう一回いきます。ぐーっと伸びて、リラックスしますね。
はい。そしたらですね、今度は、フラポジションを取っていただいて、それで、お膝曲げて、で、ちょっと手をね、90度にして、2回ずつツイストいきますね。はい。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エリバ、海。はい。そしたらですね、次は、ごめんなさい、ちょっと見えますかね。つま先、フラポジションで、つま先を上げたいと。先にね、かかと上げていきますね。かかとじゃない。先につま先上げていきます。エカ、ヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エリバ、海。はい。もう少しじゃあ開いて、同じようにフラポジションでいきます。で、この時にこう、前のめりになったりしないように、このフラポジションのままでいきますね。このままで、つま先、エカヒ、エルは、これ結構難しいんですよね。エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エリバ、海。はい。そしたらね、一回、首ね、手首をプラプラしてあげて、で、今度お膝ですね。お膝の屈伸いきたいと思います。エカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エリバ、海。で、軽く回してあげてくださいね。2回ずつね、こう右回り、左回りでね。ね。よいしょ。私のなるちゃん。はい。そうしたらですね、ちょっとこれもう少し下にした方がいいですね。その方が見やすいですよね。はい。そしたらさあ、手をね、もう一度手首、足首をブラブラしてあげて、はい。で、グーパーいきますね。グーパー、エカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エリバ、海。はい、そしてそのまま親指から閉じていきます。エカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エリバ、海。で、今度小指から、エカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エリバ、海。で、あとは、関節をね、指の関節をこうグニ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 とやってあげてください。そうですね。はい。はい、これだけでもね、だいぶ体が温まってきたと思いますけれども、じゃあ続けてですね、ベーシックを、いつもの、フラポジションの高さですね。私、前回の動画でも上げてますけど、本当に皆さん、頑張ってですね、継続は力なりでですね、無理のないようにしていただきながら、ご自身の、皆さんのご自身のペースで、フラポジション、まず3つなんですけれども、普通の高さと、あと、ちょっとお膝を曲げていただく高さと、いける方は、もう少しね、少しアイハーで、少しね。で、この下がるときに、この、どちらかというと、このただ前に出すだけなので、お膝はまっすぐですからね、まっすぐ。これ、こう外に行かないように、わかります？これ足開かないようにしてくださいね。そうすると違う筋肉が育ってしまいますので、基本的にこのまま前に、だからちょっとこう内側に行く感じですけどね、内側にこう前に出す感じですよね。そうすると、ここの、いわゆるフラ筋が育ちますので、ここをしっかり意識していただきながら、この、フラポジションと途中から、ステップを入れていきますので、ベーシックとっても大切ですので、いきましょう。で、何回も言いますけど、皆さんのペースでやってくださいね。無理のないようにしてください。では、
今日はジョシュ・タトフの曲でいきたいと思います。音は大丈夫そうですね。音は。いかがでしたでしょうか。というかね、もう一回いきますけど、今ね、足だけでやったので、次は手をつけて、もう一度ベーシックやって、それからお歌に行きたいと思いますね。ここまでどうですか、皆さん。あれれれれ、こうか。OK。はい。OK ですかね。では行きますよ。じゃあ次手をつけていきたいと思います。カハラワイですね。ナニピイホロです。美しいマウイのお歌です。うん。ね、いいでしょう。この音楽もまたいいですよね。ね。本当このハワイアンのこのミュージックがね、やっぱり素敵だなと思うんですけどね。じゃあこちら行きますね。
何ピホロクイカイケナレカウマイロナイカイバワクワウイカホルレグアマノレイホイアイノカマナオエラノエケアリコナエレOh hey vale oe ke onna ona lai lau hi wa kallu he ala o kamai ne kamai ke a he olu wa kama kani lai I ho e hani a e kunani e aloha no e ke ali I puna Kala kamaha o kane o alani lai Hia ai I kamaka vehi o pua Uwana ke aloha diri pu vai lai Hile o he mahalo ka haina Okala kamaha o kane ho alani lai Hiai I kamaka vehi o pua Huana ke aloha diri pu vai lai Ile o he mahalo ka haina He aloha no e ke ali I puna hele He o mai o e He aloha no e ke ali I puna hele He o mai oはい、いいお歌ですね。ずっと聴いてられますよね。はい、じゃあちょっと止めさせていただきますけれども。はい、OK です。そしたらですね、ベーシック、今やっていって、それで、カイマナヒラなんですけれども、まず皆さん1番レビューをさらりとしていきたいと思います。いいでしょうかね。1番、さらりと。これはあれですよね、オアフ島のワイキキ沿いのね、空港、カイマナヒラ、空港からぐーっと、なんて言えばいいんですかね。東に行くちょっと手前ぐらいにあるね、皆さん、ダイヤモンドヘッドっていうね、言い方でご存知だと思うんですけども、一番はそのカイマナヒラをね、夜にね、ちょっと海辺から、ワイキキの海辺から見ている、ワイキキ動物園なんかがあるところからもう全然見えますけどね、こうやってね。そういうね、景色を歌っている
音なんですけども、まずじゃあ1番、パーからいきたいと思うんですけれども、今対面で私今鏡になっていきますけど、パーは、タンタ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 ンですね。で、私たち出かけましたよってことで、レレで、岩ほまこおいかぽねで、カホロですね。いけいかなにかいまなひらかいまなひらかうまいるなタンタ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 ンっていうことですよね。これはどうでしょう、皆さん。OK ということにさせていただいてですね。OK ということで、今のが1番ですね。もう一回いきますけど、ちょっと早くいきますね。タンタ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 ン。岩ほまこいかぽねいけいかなにかいまなひらかいまなひらかうまいるなタンタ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 ンですね。はい。ということで、今のが1番ですね。ダイヤモンドヘッド、かいまなひらが、こうね、夜にね、見えてくるね、シルエットが見えてて、なんて美しいんだろうっていう曲ですけど、で2番は、同じですよね。その、イーワホマーコ、ね、イーワホマーコ、EYKKAR ですけど、また私たちは出かけたんだよ、外に行ったよってことを言ってますね。で、じゃあ今度は、昼間でしょうね。昼間、ワイキキにね、ワイキキですよね。前にワイキキビーチありますけども、そのワイキキにこう出かけて、そしたら何をまた見たかというと、あそこもこう、ずっとこう、サーフィンができるスポットでもありますけれども、そこで、池か何っていうのは、池、また見えるよ。美しい、パパヘヘなるっていうね、パパヘヘなるっていうのは、一つの言葉として、サーファーですね。サーフィンをする人のことなんですけど、サーファーですね。パパってこう、平たいところとか、平らなことを言うんですけど、ヘヘっていうのがこの、ヘエって滑ることですけどね。で滑る。平らなヘエ。パパヘエってその、サーフボードでパパヘヘになる。ね。それで波をね、こう滑っていく人ということで、サーファーなんですけども、サーファーがこうに、楽しそうにこう遊んでる姿が見えるよっていうことなんですね。で、それをじゃあ今やってみたいと思いますね。で、全くじゃないですけど、1番と手は一緒で、この出かけた。いやほーまーこう私たちで出かけましたよってことですね。出かけた。EY でどこに出かけたかというと、今度はワイキキに出かけたので、このままこう前にね、海が広がっている様子を示しています。EY キキエアですね。いやほーまーこわいわいわほまこわいききやですね。で、手は一緒です。いけいかなにパパへなる。この池からいけいかなに、ここまで一緒ですね。パパヘヘ、ここで波です。パパヘヘなるまでいきたいと思います。OK でしょうかね。
で、これ足をつけると、はじめレレで、いわほーで顔ですね。まこいかぽなんですけど、いかぽじゃない。いわいききなので、ここから、顔をいわほーまこ、顔行った後に、顔だから1、2、3、4回かな。で、その後、かほろで、いわいききやーになります。1番は顔ずっとなんですけど、2番は、かほろが入ります。で、その後一緒に、かほろです。いかなに、かほろです。パパヘなる。OK ですかね。なんとなくわかりましたかね。ちょっと後ろ向きでいきたいと思います。はい、いきます。いわほまこわいきひやいけいかなにぱかへなる。どうでしょうか、ここまで。OK でございますかね。クリアでしょうかね。もう一度ね、わかりました？よかったです、よかったです。筋力トレーニング、無理のない範囲で、とてもフラ筋大事ですのでね、こう腰を優雅に動かすのにもね。はい、振りも OK ですね。はい、じゃあもう一回いきますね。パーから3、はい。タンタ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 ン。2番いきますね。いわほまこわいききやいけいかなにあかえなる。はい、OK ですかね。今だから右、そうですね。パパヘナルですよね。ここで終わってんのかな？ここで終わってますよね。右の波で終わってると思うんですけど、そしたらこの後、もう一度ここから手だけでいくと、波ですね。パパヘヘ、斜め、左後ろに行きます。パパヘヘナルです。パパヘヘナル。これちょっとサーフィンに今、ご自身が乗ってる感じになるんですけど、ご自身が今サーファーになったつもりでですね。もう一度。パパヘヘナルなんですよね。手は。で、その後、今、左手を後ろにこうなってますけど、斜め後ろにある左手を前に持ってきて、ゆっくりね、こう、本当にね、サーフィンされて、私サーフィンしないんですけどね、まあ、でも見る、よくドライブしててももう、ずっとサーフィンしてる、まあ、友達とかもやってますからね、すごいね、こう、上手な人っていうかね、その場所にもいるんですけど、こう、波に乗ると、こういうようにね、横にこう、正確にはこうちょっとこう斜め前なんですけどね、さーって綺麗に乗っていくんですよね。その波の大きさにもよるんですけど、まあ、反対側の人もいますけど。なので、それをね、まあ、これはすごくね、マリエって言ってるのは、すごくこうスムーズにね、しかもマリエという言葉が出てますから、マリエっていうのはすごいこう、静かにとか、穏やかにっていうことなんですよね。だから、こう静かに滑らかにスーって気持ちよさそうにね、サーフィンしているっていう状況が言葉からも伺えるので、その状況を示しています。マウイ島にある有名なジョーズとかね、オキパっていうのは、すごいこう、どちらかというと、波が
大きいことで有名なんですけど、そういう波ではなくて、こう穏やかなね、波を楽しんでる、波乗りを楽しんでる状況ですね。このお歌の中のね。ですので、もう一回言いますと、こちらで言いますと、手だけでやります。すいません。手だけいきますよ。やほまこいかじゃない。いわいききれやあいけいからにパパへなるパパへなるで、ここ、ね、後ろに戻してゆっくりです。へまりえ。で、タンタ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 ンなんですね。で、これをちょっと足と一緒にやってみますね。足と一緒にやると、やほまこわいききやいけいかなにパパへなるパパへなるで、今わかりました？後ろにパパへそうだ、斜め後ろに全部カホロなんですけど、右、どこだったっけ？いけいかなにいけいかなにパパへなるで、この後、左カホロの時に、左斜め後ろにちょっと行くんです。パパへ、ちょっと左斜め後ろ。なーで、その後、右足一歩出しながら顔になります。右顔、左顔になります。それで、そのまま、右足を一歩前に出して、1番のあれと一緒なんですけど、買い物やと。で、このまま、へまりえ。で、また左足に乗って、バンプです。タタン、タタン、タン。もう一回いきますね。いわほまこわいききやいけいかなにパパへなるパパへなるへまりえタンタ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 ンとなるんですけれども、わかりましたかね？パパヘナールの、左斜めに行くところ。まあ、カホロですのでね、全部カホロで、その後、ね。パパヘで、この後、顔ですね。で、へまりえ。タンタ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 ンタン。OK ですかね？大丈夫そうでしたら、もう一回2番繰り返しして、それで1番からやってみたいと思いますね。OK ですかね？じゃあ、こちら向きの方がいいですかね？後ろ向きの方が。一回後ろ向きでやってみますね。その後対面で今度またやってみたいと思いますね。はい。じゃあ行きます。大丈夫ですかね？前向きでも、はい、前向きね、わかりました。じゃあちょっと2番の前向きやってみましょうかね。2番の前向きね、いきますね。パーから、
タンタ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 ン。2番いきますね。ワイキキですね。岩尾まこわいきかほろです。あ、違うな。いけいかなみパパヘなるパパヘなるそうですね。で、まり戻って、タンタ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 ン。もう一回いきますね。岩ほまこおわいききやはいけいかなにパパヘなるパパヘなるこれサーフィンやってるところですね。今板に乗ってるところ。それで左手を両方にこう添えてね、左手こう揃えて、左手右手をこう揃えるんですね。揃えて、まりですね。で、下がって、タンタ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 ンということになりますけれども、ここまでなんですけれども、大丈夫でしょうかね。大丈夫でしょうかね。ちょっとすいません。ちょっと皆さん。はい。OK ですね。はい。わかりました。ありがとうございます。OK。そしたらね、すいません。ちょっと今日ね、この後、私また、ちょっと次のクラスに行かなきゃいけなくてですね、今日はここまでにさせていただきますけれども、またこの2番のビデオを、撮って、またアップしておきますので、また次回まで、練習しておいていただけたら嬉しいです。で、来週ね、できたら3番入ろうと思ってますので、またぜひご覧ください。ありがとうございます、皆さん。土曜日の、お忙しいところというか、ゆっくりしている方もいらっしゃるかと思いますけど、またね、ぜひご参加していただけると嬉しいです。いつも、ようこさんもありがとうございます。ではね、また来週、同じ時間でさせていただきますので、よろしくお願いいたします。今日は最後までご覧いただき、またどうもありがとうございました。では、今日はここで失礼いたします。あふいほー。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。失礼します。はい。